Good evening, my dear brethren of the priesthood. 愛する真剣者の皆さん、こんばんは。私は今日、伝道活動について話します。私はこのメッセージを世界中で出席しているアロン神権を持つ若い男性の大きな軍勢、また彼らを見守る父親、祖父、そして神権指導者に向けて伝えます。伝道活動は非常に大切なテーマです。主は行こうとしておられたすべての町や村へ行くよう命じておられます。伝道活動は教会にとっては活力の源であり、メッセージを受け入れるすべての人々にとっては命を与える祝福です。主はガリラヤの漁師たちに網を捨ててご自分についてくるように努め、求め、こうおっしゃいました。あなた方を人間を取る漁師にしてあげよう。主はつましい生活をしていた人々にそのような召しをお与えになり、彼らを通して他の人々が福音の真理を聞き、主のもとに来ることができるようにされたのです。1837年の6月、預言者ジョセフ・スミスは使徒であったヒーバー・シー・キンボールをイングランドへの伝道に召しました。召しが与えられたのは、二人がカートランド神殿の中でした。ジョセフは、神の権能によってこう告げました。ヒーバー兄弟、私に主の御霊が囁きました。私のしもべヒーバーをイングランドに行かせて、私の福音を述べ伝え、その国民の救いの扉を開けさせなさい。その御霊の囁きは、主のしもべたちが宣教師を任地へ派遣する際に、メシがどのように与えられるのかをよく示しています。宣教師は今日、神の預言者から託された同じメッセージを携え、同じ神聖な伝道のメシを受けて、主が定めておられるように二人ずつ組んで出ていきます。トーマス・S・モンソン大官長はこう語っています。皆さんは生涯にわたって伝道する機会があります。永遠の祝福が待っています。観客ではなく出演者となる特権が与えられているのです。愛するアロン神権者の皆さん、皆さんがステージに立つのです。準備ができていますか？喜んで果たそうとしていますか？主はすべての若い男性が預言者から伝道の召しを受けるにふさわしくなるように備え、決意を新たにし、今晩からそれを始めるように求めておられます。我が家の二人の子供たちが、それぞれ神の預言者からの特別な手紙を開いたとき、私たちは興奮と期待で満たされました。娘のジェネッサは、デトロイト州ミシガン伝道部に召され、息子のクリスチャンはロシアのモスクワ南伝道部に召されました。全員が同時にへり下り、胸が高まる経験でした。妻と私は数年前にニューヨーク北伝道部を管理する特権に預かりましたが、宣教師たちがニューヨークシティに到着するたびに驚きを覚えました。最初の面接で私は一人一人の宣教師に深い感謝の念を覚えました。彼らの召しが彼らのために、また私のために、神によって計画されたものであると感じたからです。召しが終わると、私はゴードン・B・ヒンクレー大官長から70人として働く召しを受けました。中央幹部として最初に受けた訓練の中に、十二使徒定員会の会員が、この大きな教会の300を超える伝道部の一つに宣教師を割り当てる場に同席する機会がありました。ヘンリー・B・アイリング館長の勧めと許可をいただいて、私にとって特別な経験についてお話しします。数年前、当時十二使徒定員会会員だったアイリング館長と共に経験したことです。使徒はそれぞれ王国の鍵を持っており、その鍵を大官長の指示に従って行使します。アイリング長老はその時、宣教師を任地に割り当てることになっており、私も訓練の一環として同席しました。私は朝早く、いくつかの大きなコンピューター画面が用意された部屋で、アイリング長老と会いました。宣教師管理部からも、その日の割り当てを受けたスタッフが手伝いに来ていました。最初に私たちは一緒にひざまずき祈りを捧げました。
アイリング長老が心のこもった言葉で宣教師がどの伝道部に割り当てられるべきか完全に知ることができるように祝福してくださいと主に尋ね求めたのを覚えています。完全にという一言がその日のアイリング長老の信仰を物語っていました。宣教師の写真が画面に一枚ずつ出てきました。その度にまるでその宣教師が私たちと同じ部屋にいるような気持ちになりました。するとアイリング長老は優しく愛情のこもった声でスクリーン上の宣教師に挨拶するのです。おはようございますライアー長老、おはようございますヤン姉妹、お元気ですか。アイリング長老は宣教師がどこで伝道を得ることになるかを思い巡らすのが好きだと話してくれました。そうすることで宣教師をどこに割り当てるべきか分かりやすくなるというのです。それからアイリング長老はビショップやステーク会長のその宣教師に対する所見や医療記録その他の事項を検討しました。続いて別のコンピューターに表示されている世界の地域と伝道部に目を向け、そして御霊に促されるままに宣教師の認知を決定していきます。分かったことは毎週人たちが数多くの宣教師を世界各地で働く割り当てを決める際にこの方法が一般に用いられているということでした。私自身もアメリカ東部諸州伝道部で宣教師として働いていたためその経験に深く感動しました。またニューヨークシティで迎えた宣教師が皆啓示によって使わされてきたことについての証が増し加えられたことを主に感謝しました。アイリング長老が私の方を向いてこう言いました。ラズバンド兄弟、この宣教師はどこへ行くべきだと思いますか。私は驚きそっと答えました。わかりません。私にそのようなことがわかるとは思っていません。アイリング長老私を見つめ簡潔にこう言いました。ラズバンド兄弟、もっとよく注意を払ってください。あなたにもわかりますよ。私は椅子をアイリング長老の方に寄せて画面を見ました。今度はもっとよく注意を払ったのです。その後もアイリング長老は何度か私の方を向いて尋ねました。さてラズバンド兄弟、この宣教師はどこへ行くべきだと感じますか？私がある伝道部の名を挙げると、アイリング長老は思いやりを込めた眼差しでこう言いました。いいえ、そこではありません。He would then continue. それから促しを感じるままに宣教師の割り当てを続けました。そろそろ終わるという時に、一人の宣教師の写真が画面に表示されました。私はそれまでにない強い促しを受けました。その午前中で最も強い促しでした。自分たちの前にいる宣教師は日本に行くべきだと感じたのです。この宣教師についてアイリング長老から尋ねられるかどうかは分かりませんでした。しかし驚いたことに尋ねられたのです。私は少しためらいながらもへりくだって言いました。日本でしょうか。アイリング長老は即座に答えました。その通りです。そこへ送りましょう。画面に日本の伝道部が出てきました。その宣教師は日本札幌伝道部へ行くべきだということがすぐに分かりました。アイリング長老は伝道部名までは尋ねませんでした。しかし、その宣教師を日本札幌伝道部に割り当てたのです。私は深い感動を覚え、その宣教師の認知を知る機会が促しを通して与えられたことを心から主に感謝しました。アイリング長老は集会を閉じるにあたって世界に出て行き回復された福音を述べ伝えるよう割り当てられた宣教師一人一人を救い主がどれほど愛しておられるか証ししてくれました。また主のしもべたちは救い主の深い愛によってこれらの素晴らしい和光堂年配の宣教師夫婦宣教師がどこで働くべきかを知ることができると言いました。私はその日の朝にさらなる証しを得ることができました。この教会で召され、割り当てを受け、割り当てが変更される宣教師は、主なる全能の神から、主のしもべを通して与えられる啓示によってそれが決定されるのです。最後に、回復の初期の時代のホイットマー一家の息子たちに与えられた主の言葉を引用します。
彼らは金版の証人となり、その証はモルモン書の冒頭に記されています。彼らは1829年に神の預言者から召されて、主イエス・キリストの福音を述べ伝える最初の宣教師の一員となりました。教義と誓約第14章の前書きにはこうあります。ホイットマー家の息子たちのうちの3人はそれぞれこの技が真実のものであるという証を得ていたので、自分のなすべき務めをひどく気にかけるようになった。主はジョン・ホイットマーとピーター・ホイットマーにこう語られました。あなたは自分にとって最も価値のあることを知るために何度も私に願ったからである。多くの若い男性は自分に対して同じ質問をしたことがあると思います。主の答えはこうです。さて見よ、私はあなたに言う。あなたにとって最も価値のあることは、このために悔い改めを告げて人々を私のもとに導き、私の父の王国で彼らと共に安息を得られるようにすることである。若い友人の皆さん、人生の今この時点で皆さんにできる最も大切な技は、主から伝道の召しをいただくことです。今から準備し、義にかなった生活を送り、家族と教会の指導者から学んでください。私たちと共に地上に神の王国を築いてください。偉大な大義において神聖な務めを受け入れてください。イエス・キリストの御名によりへりくだり祈ります。アーメン。